あんまり店舗見たことないんで、うん、あれですけど。でも最近めっちゃ林さん頼んでますけどね。でも今回ね、これ金額がね、やっぱり1兆円超えだよ。フランチャイズチャンネルが応援しているフランチャイズ加盟説明会はこちら。詳しくは概要欄から。はい、今回は伊藤さんとですね、はい、これは本当は FCMA なんでしょうけど、ちょっと FCMA の説明がないんで。まあサブウェイですね、これ米国のサブウェイだから本部だよね、が身売りで合意1兆円超えかっていうね記事が日経に出てましたけど、まあ身売りっていうか、はい、まあファンドに売ったってことですね。でもサブウェイもね、ある時期まで圧倒的世界ナンバーワンチェーンだったからね、マクドナルドよりも店舗数が多い、まあただ一概に比較はできないよね。やっぱ初期投資額が違うでしょ、はいはいはい、マクドナルドとは、はい、それはマクドナルド1店舗、はい、ケンタッキー1店舗作るのとは、はい、そもそも違うから、単純に店舗数だけで比較はできないとは思うけれども、まあ、実際に売り上げもね、2000年ぐらいから2010年ぐらいまでっていうのは全世界すごかったんだよね、まあ、アメリカもやっぱりこうダイエットブームみたいなもあって、ヘルシーだっていうことだったりね、日本でも一時期ブームがありましたよ、はいはい、今はだからもうブームは日本も10年ぐらい前かね、にも終焉してるわね。歌舞伎町から東新宿に行くあそこにあるじゃん、はいはい、よくあれ潰れねえなと思って見てんだけど入ってないじゃん。あんまり店舗見たことないんで、あれですけど。でも最近めっちゃ林さん頼んでますけどね。なんで健康に気を使い始めたんじゃないですか。なわけねえだろ食べるサブウェイとだから、その林さんのやつ食べるぐらいです。ウーバーの出された餌をだけ食うみたいな、もう本当にしょうがないやつだな。もう食べ物を粗末にするのよくないんでね、はい、僕は基本的に食べないけどね、つまみにならないしね、やっぱり、まあ、そうですね、うん、ただやっぱりその日本でもブームはあったのよ、ある時期ね。やっぱりサブウェイってすごい伸びてね、なんかめっちゃ選べるのがいいみたいな感じで、ね、そう、日本に入ってきた時にはかなり鳴り物入りで、はい、サントリーが日本の展開権を買ってね、それなりの金額でアメリカで無茶流行りしてるチェーンだからってことで来たんだけど、はいはい、これが最初さっぱり売れない。でいろいろ言われて、やっぱり日本では温かくないパンっていうのはやっぱり食べないんだとか、あとは何よりやっぱりその例のそのチョイスね、あれが日本人は普通でってなるじゃない。ああなるほど、うん、あれの良さがわからない。外人でそんな人いないわけじゃない、はいはい、普通でみたいな、はいはい、日本人は普通でみたいなもう決まってるやつ頼みに決まってるやつでしょ、はい、そこが何を多めにとかそういうさ、それが良さなわけじゃん、はいはい、うん、日本人はねどうしてもやっぱりホテルの朝食のあの卵料理だって、目玉焼きにするのかオムレツにするのかって聞いてるのに普通でって答えるっていう、このいやいやそんなやつさすがにいないでしょ、うん、そういうレベルのね、言い過ぎですよそれ。そういうレベルのやっぱり同じでいいですよはい、はい、というところがはまらなくて、なるほど、ね、流行らないんじゃないのって言われたんだけど、はい、なんか一時期やっぱりこうすごく流行って、はい、サブウェイですごいメガフランチャイズにもあったんだけど、うん、やっぱりちょっと勢いはなくなって、うん、創業者の方、ね、が、亡くなってからより勢いがなくなって、うん、世界ではね2012年のピークに売上店舗数が減少、うん、でも今回ねこれ金額がねやっぱり1兆円超えだよ。96億ドル1兆円どころか今147円だとしたら1兆4000億ってことでしょ、うん、まあすごいよね。もともと大学生とかが作ったチェーンだからね、大学生がいやサンドイッチやってそこに金出した人がいて、はい、その2人が作ったみたいなそういうチェーンなんで、買ったファンドはロアークキャピタルっていうファンドで、はい、ロアークキャピタルっていうのは割とこの飲食チェーンを買ってる会社なんですよ、うんうん、日本で知ってるところで言えばサーティワンとかにも資本参加してて、はい、でもそこが買うんだから、うん、まだここから巻き返せるっていうか、あるいは全世界にこれだけあるからちょぼちょぼと安定して入ってくるのか分かんないけども、ちょっと驚く金額だけどこんなもんなのかなと思いますね。確かに記事によると2012年、さっき2012年がピークだと言ったけれども180億ドル売上ね、まあ、売上も全世界だと180億ドルあって、これが果たしてどこまで下がったのか分かんないけど、仮にこれが100億ドルになったとしてもでも高いかなって感じはするけどね、うんうん、これから伸びるって感じはしないから。ジミー・ジョーンズって知ってる？日本じゃないんだけどアメリカではそれなりに、はい、まあ、サブウェイのお酒飲める版だと俺は思ってたんだけど、バーとあのサブウェイがくっついたみたいな、うんうん、そしてこっちは僕結構行ったことあるんですよ。あ、そう、お酒が飲めるからね、で一応つま系みたいなのもあって、はいはい、ここもすでにロアークキャピタルが大株主だ、うん、そういう意味で言うと競合を持ってるところが買うみたいなもんだから、ある程度サブウェイのこともよく分かってて買うんだろうなとは思うんで、法外な金額じゃないんだと思うけど、はいはい、大学生が始めたビジネスがね、何十年後かにはね1兆4000億という金額になるっていうね、うん、まあ、ことでした。はい、FC チャンネルでは本部の学校というものを運営してます。
これから FC 本部を作りたい人、今 FC 本部を伸ばしたい人ですね、たくさんの生徒と、ね、交流してますし、いつも竹村校長から講義やったり僕が話したり、いろんなゲスト豪華講師陣が教えてますんで、ぜひたくさんの人に参加してほしいと思います。はい、僕もかなりレベルの高い話してますんで、はい。